こんにちは、あーです。今回は照明なしの駅のホームに照明を導入する工作を行います。少し長めの動画となりますが、動線の工夫なども紹介しておりますので、ぜひ最後までお楽しみいただけると嬉しいです。まずリード線はホーム下に隠すこととして、ホームのジョイント部分を通していくこととします。ホームのジョイナー周りが増設するコネクターの邪魔になるため、カット、ヤスリがけを行います。余計な部分を削ぎ落とした状態がこちら。ホームの接続は A 門のコネクターを用いて、ホーム下に設置するリード線の接続とホームのジョイナーを兼ねてもらいます。コネクターは車専用と注意書きはありますが、対電圧などは問題ないため自己責任で使用しました。ではコネクターにリード線を取り付けていきます。このコネクターが優れている点は、リード線の表皮を抜かずに取り付け可能な点です。リード線をそのまま差し込んで黄色いカバーを押し込めば接続完了。リード線の表皮はそのままですが、きちんと通電してくれます。さらにこのコネクターはコネクター同士でワンタッチ接続解除が可能です。ホーム下に固定する前にコネクターの接続地の状態を確認しておきます。ホーム下の固定位置を確認してからコネクターを外します。リード線を取り付けたコネクターをホーム下にタミヤの白キャップセメントで固着します。赤いリード線がプラスの電極、黒がマイナスの電極です。ホームの左右に分けて配線していく予定です。目測だけで接着していますが、本当はきちんと計測しておいた方がいいです。今回は氷河特急用の低床ホームに導入工作を進めていますが、この高さがコネクターを固定できる限界ですね。ショート動画を投稿しましたが、すでにトミックスの島式ホームにも同じ方法で照明を導入済みです。ただその時点では試行錯誤中だったこともあり、動画を撮りながら工作を行う余裕がありませんでした。そこで改めて氷河特急用のホームへの工作を動画撮影しながら進めてみました。工作内容はどんなホームでも同じです。接続用コネクターにリード線を取り付けてホーム下へ接着。照明を取り付けるホームの接続箇所すべてにこの工作を施します。氷河特急用のホームは1本が短いため2本を1組として加工していきます。接続箇所は減らせるなら減らした方がいいからです。すべてのホームにコネクターを固着したら次の工作へ進みます。次はホーム屋根に取り付ける照明を用意します。ホーム屋根1つにテープ LED を1ユニット使用していきます。ホーム下から電源を確保するため柱の穴を活用します。屋根とホーム下の導電は理想は柱の中に電線を埋め込む形ですが、そんな技術はないのでエナメル線を使用します。工作方針を決めたらテープ LED の準備に取り掛かります。使用するのは 12V 仕様で3チップ1ユニットのテープ LED です。今回は屋根が6箇所あるので6本用意しました。屋根2枚で1組として使用していくため
テープ LED も2本を1組にしていきます。テープ LED のハンダ付けの準備をし、予備ハンダを施していきます。左右のテープ LED を導線で接続して一体化させるため、導線をつなぐ箇所にはハンダを持っていきます。長さ的にはテープ LED3 ユニット分なのですが、この配置の中央の2本の柱の間にはテープ LED1 ユニットが収まらないですよね。それで仕方なく屋根1枚に1ユニットとしました。そして屋根が続く中央部分は導線でつないでおきます。LED 同士を導線でつなぐ際にはプラスとマイナスの極性に注意しましょう。ここで逆向きにつないでしまうと通電させた際に LED が破損します。テープ LED にプラスとマイナスの刻印があるため、ハンダ付けの前に再確認しておくことが大事です。2本の LED を導線でつないで一体化の完了です。これを今回は3つ必要なので、残り2つも作成していきます。完成した LED にホーム下へ伸ばすエナメル線をハンダ付けします。エナメル線はホームの柱を通す穴に引き込むため位置を確認しておきます。LED 同士をつなぐ導線にエナメル線をハンダ付けすることになります。エナメル線は 0.1mm の極細のものを使用します。エナメル線は表面が絶縁素材の膜で覆われています。ハンダ付けをする箇所の膜を紙やすりで削ります。エナメル線自体が非常に細いため削りすぎると切れてしまいます。慎重にやすりがけを行い、先端部を導線にハンダ付けします。動画をエナメル線中心に拡大していますが、見えるでしょうか。しっかりとエナメル線をハンダで包み込むようにハンダ付けします。導線に予備ハンダを多めに施しておくとエナメル線をつなぎやすいです。予備ハンダを持った箇所にエナメル線をハンダ付けします。エナメル線が細すぎて見えにくいですね。この細さだからこそ屋根からホーム下へ伸ばしても目立たないだろうと考えて使用しています。プラス側、マイナス側ともにエナメル線をハンダ付けできたら準備完了。残り2本の LED にもエナメル線をつなぎます。エナメル線の接続を終えたら屋根への取り付けに進みます。ホームから屋根を外してホームと屋根を逆さに配置します。そして屋根裏に LED を貼り付けます。この時にホーム下の配線と LED の極性が同じ向きになるように LED を取り付けていきます。向きを統一しておけば屋根からホーム下をつなぐエナメル線を真下に平行に下ろしてリード線につなぐ形となります。しかし向きが異なるとエナメル線をクロスさせる必要が出てきて少しだけややこしくなってしまいます。エナメル線をホームの柱の穴に通してホーム下へ取り回しながら屋根をホームに取り付けていきます。
屋根を取り付けてエナメル線がホーム下に出れば取り付け完了です。次はホーム下のリード線と LED から下ろしたエナメル線の接続です。リード線の先に予備ハンダを持ってエナメル線をハンダ付けしていきます。接続コネクターをホーム下に接着済みなので、ホームにハンダゴテの小手先が触れないように注意しましょう。こちらも先ほどの導線とエナメル線のハンダ付け同様にエナメル線を包み込んで固定できるように予備ハンダを盛ります。そしてエナメル線をハンダ付けします。エナメル線のハンダ付け箇所の膜を削るのを忘れないように注意しましょう。プラス側、マイナス側ともにハンダ付けを終えれば接続完了です。この時点で通電チェックを行います。9V 電池から電力をリード線へ供給します。きちんと接続できていればエナメル線を通して LED が点灯します。緊張の一瞬ですね。無事点灯を確認できました。ホーム1本完成です。ホーム下のリード線とエナメル線をテープで固定しておきます。レイアウトに設置の際などにリード線やエナメル線を何かに引っ掛けてしまうとエナメル線側が簡単に切れてしまいます。その予防です。ホーム下の配線をテープ止めして完成となります。残りのホームにも同じ工作を施していきましょう。3組作成するホームの中央に位置する組は両端のコネクターからのリード線をつなぐ必要があります。この接続には導線を用います。導線はエナメル線と違って表面が絶縁されていません。プラス側とマイナス側の導線が触れることのないように注意。先ほどと同じくエナメル線をハンダ付けした後で導線が動かないようにテープ固定をすることにします。テープ固定してしまえば引っ掛けることも導線同士が触れることも防げます。導線をつないだらその導線に LED から伸ばしたエナメル線をハンダ付けします。この辺の作業はずっとホーム下でのハンダ付け工作となるためホームに触れないように神経を使いますね。エナメル線を接続したら点灯テストを行います。点灯確認後、導線とエナメル線をホーム裏側にテープ止めしましょう。配線工作を終えたらいよいよホームの接続です。ホーム下の接続コネクターをジョイナー代わりにホームをつなぎます。ホームは全部で3組、コネクターでの接続は2箇所です。3組のホームをつないだら通電させて点灯確認。無事すべての LED が点灯しました。LED の取り付け、通電、点灯の確認を終えたので最後に電源からのリード線を取り付けます。3組のホームのうち中央の導線むき出しになっている箇所に電源からのリード線をハンダ付けします。このリード線をパワーユニットなどにつないでレイアウト上で点灯させます。取り付けた電源供給用のリード線から通電させて LED の点灯を確認。無事点灯を確認。これで完成です。レイアウトに設置しましょう。レイアウトに設置して点灯してみました。
電源にはパワーユニットを使用しており、他のストラクチャーにも分配しています。パワーユニットのディレクションスイッチがどちら向きでも点灯するように、電源と分配基板の間にはブリッジダイオードを入れています。この駅の奥には島式ホームが2本あります。ただこちらはホーム下スペースが狭い製品のため、接続コネクターが使用できません。奥の2本のホームはまた別の工夫が必要となります。模型に関する動画を投稿していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。